演習 1.23 ですね。で、x と y が平行でないとします。で、それで示すの、まず一番目示すのは、これは簡単なんですよ。これが平行ないってやつですね。で、定理 1.6 使うと当たり前なんですけど、定理 1.6 だと、ちょっとそれやっとくと、ちょっと待ってね。これ、めんどくさいんだ。HB、縦の方がいいのかな。どちらでもいいんですけど、10と、ラムダ1ですか。これ1ですね。1×1 と 0×ラムダで、これ1ですね。これ消えてないから、従うんですけど、まあ、それじゃあ、あまり勉強にならなくて、まあ、こういうの、当てはめられることを理解してくれれば、それで、それなりにいいんですけど、まあ、定義を、平行ないってことの定義をちょっと理解してほしいだけです。この問題は。で、C2 のラムダ x プラス y を0としましょうか。そうすると x と y で整理すると cy イコール0になります。で、ここで x と y 平行ないですから、何が出るかというと、この c1 プラス c2 ラムダと c2 が0です。で、c2 イコール0をここに代入したら c1 イコール0ですから、c1 プラス、0をかけるラムダイコール0から c1 イコール0も分かりますね。まあ、そういう問題です。それが答えです。で、2番目は、2番目は、そうか、x プラス y と x マイナス y が平行じゃないというわけですけど、まあ図を書けば、図を後で書くとして、その定理 1.6 の状況で、この、ここ11ですね。この11で、ここ11ですね。それから、1マイナス1で、ここ1マイナス1ですから、これマイナス1マイナス1でマイナス2で消えてないから平行だって分かっちゃうんですけど、まあ、それはさっきも言いましたけど本意じゃなくて、まあ、定数倍して加えましょうか。で、それは0とします。で、そうするとこれ計算すると C1 プラス C2 の X プラス C1 マイナス C2Y が0ですか。で、そうすると X と Y が平行ないですから、この係数C1 プラス C2 と C1 マイナス C2 が0です。これ X と Y が平行ないですからね。だから C1 プラス C2 が0、それからこうですね。で、これからさっきやったけど、行列、これに対応する行列式は111-1ですね。これマイナス2で消えませんから、まあ同じことやってるわけですけど、から c1 イコール c2 イコール0となるが分かります。これはもう一度
集すると、問題ごとにちょっと独立に補足していかなきゃならないわけで、辛いものはありますけど、AX プラス BY イコール0、CX プラス DY イコール0ですか。で、ABCD が、行列式は AD マイナス BC で、これ消えてなかったら、シャープから、X イコール Y イコール0が従うということを使っています。というわけでです。